こんにちは、ジュエル岩田の小川大輝です。山田裕樹です。鈴木優斗です。今回のプレイバックは年末スペシャル、今年一番印象に残っているゴールはどれか、選手の投票により上位に選ばれたゴールを3つ紹介していきたいと思います。なお、すでにこの番組で取り上げているゴールは対象外とさせていただいております。ヤットさんのフリーキックも入ってますが、ヤットさんごめんなさい。それでは早速いってみましょう。第3位のゴールはこちらです。出したやつ、これいいよね。確かにこの角度で来たのをここでワンタッチ大事だ。これね大事。誰中受けてる？ユウト、あユウトじゃユウキ。今ユウキの開けたスペースね。今ねちょっと映ってたんですよ。そうここねちょっとね。ここほら。この俺がここでユウトとアイコンタクトをしているっていうここら辺で。入ってこいよってこと？ね、ちらっとね俺がいるのをヒロ君が見て。しかも僕もその時にヒロ君と多分目あったちょうどこっち見てたからそう目あってセオリー的にはこのディフェンスとキーパーの間に俺パー行くじゃん普通、うん、だけどユートがいるからあ俺がニアに釣ってだから多分ヒロ君のとこにここら辺のボール来たら絶対スルーするなって思ってたら案の定スルーっていう感じです、ね、これさいろいろその前のも素晴らしいけどやっぱダイルのシュートじゃない、うん、そりゃそうなんですけど、うん、これさ練習してたじゃんあのね、これっていうかさあの、いつも試合前日にさ、入ってますね、ハットさんからクロスから。で、あの形でしたよ、ね。だった。これでも、マジでむずいよ。俺できないもん。10回やって、1回、できるかな。これどこで打ったの？インステップ。インステップ。インステップ。普通にインステップ乗ってんだよ。結構ね、このシュート僕得意なんですよ。そう、言ってたよね。こっちから来る球結構得意なんですよ。一番難しいからね、これ。ダイレで合わせるの。しかも、まあまあ早かったから、これスローで見ると。あれだけど、結構ボール速かったから。ただやっぱ芝生も綺麗だったし、特にボールに変化が目の前で起こなかったから、まあいつも通り。いやにしてもやっぱすごいよね。まあ、そもそも俺打ちに行かないもん、インステップで多分。止めます？いや、インサイドか、アウトか。働き手。切り返して働き手。バカにされてます。いやすごいよ、これは技術の高さを。だけどこれがマグレじゃないっていうのを俺らはね、練習で見てるから、まあ、ウェルディ戦のはマグレだけど、こっちはマグレじゃない。マグレじゃないですね。あれもでもさ、ボレー。まあでもそのミート力的なこと言ったらさ、似たようなもんじゃない？やっぱそこのインパクトが。なんかそもそもボレー得意なんですよ。うん、もう、すごいちっちゃい頃から父親にボレーの練習ばっかさせられてたんで。元サッカー選手のお父さんかな。それもママと一緒に。力を入れるなんて、当てるなって一緒に言われ続けてた。振り切ってはないもんね。でもこのゴールのポイントは僕はもうあのヒロ君と俺のアイコンタクトですけどね、うん、なんかこのゴール入った後とかにちょっとなんかいろいろあったじゃないですか。このヒロ君があの何でしたっけ、触れなかったでしょみたいな、タイミング合わなくて空振りしたんでしょみたいなこと言われたんっていうことに誰かに言われてた。誰かにっていうか覚えてんだけど。まあ一応その立場上あんまり言わない方がいいかな。僕はぜひサポーターの皆さんにもこういうところをちょっと注目してもらいたいですね。意図的にやってことですね。そのやっぱりスルーがなければ絶対生まれてないんで。であそこで目あったからヒロ君も走るコース変えてたわけで。っていうね、やっぱりそのところ確かに言わなきゃ分かんないからね。一見なんか本当に空振りしたみたいに思ってる人もいるだろう。もしかしたらね、合わなかったのかなとかね。そんな誰に言われたのか気になるけど。あとで教えて。インサイドだと、ちょっと体開くのか、うん。押し出す形にしたら、でもやっぱりパワーは減りますよね、インサイドでいっちゃうと。あとバレるよ。うん、まあ大体多分その前で押し出す形でインサイドで蹴ると多分あこっちだなって読まれやすいと思うんですけど、でもかといってちょっと我慢してインサイドで打つとそれはそれでパワーもなくなっちゃうんで、
僕は絶対インステップです、ね、なんか結構あの形ってミスした時にアウト回転でピーンってこっちとかね、こっち右に行くこともあるじゃないですか、だからというか、まあでも結構練習で普段からインステップで左に狙ってること多かった、結構自信のある形だったっていうのはありました。でもさ、僕これ同じあそこバイでやるから分かるけど、あそこから入ってくるの本当に難しいよね。うんね、結構あそう距離もあるし、スピード上げすぎたら今みたいなボール来て反応できない、そう反応できなかったりとか、これがルキがその右足で持たなかったら間に合わないじゃないですか。そうだね、縦行っちゃってたらね、まあ、縦行ったら間に合わないし、もうちょっとボール止まった瞬間に僕は来るなって感じで思ってましたよね。でもルキは俺に出したらしいけど。ああそうなんだ、うん、割にはちょっとパス強かったちょっとマイナス打とうとしたら結構大変だったかもしれないけど、でもよく首振りましたね、ここで。もう振るでしょ、走ってるときに1回は。もう俺がこのポジションだったらもう 2-2 じゃないですか、うん、しかもこのカウンターで時間があんまりない状況だと早くゴール行きたいじゃないですか、うん、多分ね、行っちゃうかもしれない。それはあれだよ、スプリント勝負で勝てるやつの感じ足を遅いから俺こっからどうやってこいつにこのディフェンダーに勝つかって言ったら、一旦仲間いないかなってなって仲間いないかなだよ一回。確かに、まあ、本当にね、でも確かにスプリント力とかあれば、うん、多分自分で点で、うん、こうニアとファーの兵器で合わせに行くっていうなるんだろうね、うん、続いて記念すべき第2位はこちらです。いや覚えてねえわ、こんな細かく。この試合はここどうなってるんですかね。あ、ここか。あとコウスケブロックして、これファウルあるんですよ、山田さん紹介。違うよ、コウスケ。あ、俺か、コウスケじゃない。あー早いねあ、やったやった瞬間も解説しますからね、やったって。まあカウンターで、うん、まあまあルキ起点になり、コウスケ繋いで、コウスケ、まあ、これよく見えてたよね、コウスケね、逆ね、逆サイドカウンターはチャンスになるもんね、うん。これはさ、まさに個人の能力で1点取っちゃったみたいな感じ。そんな感じだよね、コートロもこういうパスマジで上手いからね。ここでもう最初のとこで芝目1個分の差があったでしょ、うん、でまあまあ京都も逆サイドのディフェンスがスプリントで戻る、うん、両方サイドバック、両サイドバック高く取るから、うん、両サイドバックがダッシュでスプリントで戻るっていうのは結構徹底されてて、しかも開幕3試合目とかそれぐらいして、4試合目だから多分結構そこを植え付けるためにね、うん、言われてるよね。だから結構スプリントで戻ってるもんね、うん、を打ち抜くという。いやもうただの魂だよ魂だからさっきの言ったらまあなんかそういうことですよね、逆サイドが上がっていく、うん、結構きついけど、うん、多分大輝は外に誰かいるかなとか見てないいやもう見てない見てない。多分大工はもうここであっ勝てるっていうのもいや勝てるスプリンターだから。いやでも思わなくて、これ荻原くんだっけ、荻原くんがめっちゃ足速くて若くて、なんかこうガツガツくる感じで、しかもこの試合前半全然上がれなくて、足溜めててちょっと溜まってて、でこの瞬間は多分いつもだったらそんなに行こうかなとは思わないんだけど、結構こうまっすぐ走るんだけど、入った瞬間結構こう道筋が見える感じがあって、だしあとはもう早いって聞いてたから負けたくないって気持ちが、運動会であるじゃん、こう速い子後に走ってると速くなるみたいな、その理論でこの時も見えて、抜けていくのが抜いていくのも見えたから、より加速しちゃって直線でよりこうサッカーっぽいっていうより陸上っぽい走りになって、なんかねちょっと近い距離にの前にリレーとかでもね、運動会でも人いると、うん、ちょっと俺僕もスピード上がるんですよ。なるでしょ、そう。その感覚は多分分かる。
ちょっとリレーとか出たことないから、ね、リレーの選手なんとかないですか。あるよ、それ。レベル低いっすね。リレーの選手ぐらいはなってる。レベル低いっす。だけど今のもう大輝の道筋見えるとか、肌ただ羨ましい。そんな光景。本当引き出された部分もあるんですよね。引き出されすぎちゃったね。うん、ゴールに関しては良かったけど。コウタロ君ですよね。うん、これ、このタイミングで大輝君分かってるんですかね。コウタロどんくらいで分かってるんだろうね、これ。まだ大輝なんか言ってんじゃないか、むしろから。あ、でもね、もうちょっとハーフ超えたぐらいじゃないか。これぐらい多分しないと、こっち待ってるっつって。うん、あ、ちょっとね。うん、タイミングはすごいですね。これまたシュートのタイミングも、僕ファウル打とうと思ってるんですよ、これ。走ってる時に、見えた、走った、行った、ファウル打とうと思ったら、肉離れしたことによってちょっと足蹴れ触れなくなって、なんか足細かく踏んでるもんね。そうそうそう、ファウも大きく打てない、うん、2足しか打てないって思ったらみんなファウが食いついてるんですよ、ね、ディフェンスもキーパーもファウに、うん、そうだね。だここで1個遅らせたからじゃん、多分ちょっとだけ。だからこうボール流れてるからキーパーのポジションからしてさ、正面入ってるからさ、うん、ちょっとトントンってステップだからさ、こっち流れて開いたもんね。開いたし、あとバーって走ってる最中もどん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 こう視野が狭くなってたんだけど、うん、あの肉離した瞬間に、うん、そっちに意識いくじゃないですか、うん、パーンって一気にすごいこう視野が開けた、視野が開けて何が開いてるってなったんですよ。切れたけどって思いながら。複雑だよね。これが何点目ですか。3点目、うん、これもめちゃでかいよ。取って取られて取って取られて、そうそうそう、4-3だもんねこのゲームね、うん。いやでもこのコウタロの運ぶ方向もやっぱ上手いけど、上手い、上手いし、スピードの落とし方と全部やっぱちょっとこう落としすぎず、うん、でもう絶妙な右足に、こういうパスだとコウタロ上手いからな、痛々しいなと思って。これ本当にめちゃくちゃ痛かったですよ。カメラも撮るんだよチャンスみたいな感じでめちゃくちゃ痛かった。痛かったけど、これなんかチャンスじゃなかったら倒れようかなと思ったけど、どっちみち俺もここはもう終わりだなと思ったから、やっとけみたいな。いや打つし、ここは切れ打つしかない、打って終わろう、打って終わろう、せめて打って終わろうと。感動的ななんかシーンじゃないですかね。自分を犠牲にしてもアルマゲドンぐらい。まあでも俺もこの間の試合でやってるから。自分に言うんですか。気づいてる人あんまりいないですよ。でしょ。なんでか知ってる。足遅いから。まさかあのスプリントでカウンターのアングルのスピードで俺があの試合だけなく肉離れしてたなんて。なんなら僕あのパス山田に出してるね。あ、そう、肉離れしてスピード緩めたから間に合わなくて、なんでコウスケ君になって、なんで緩めてんだろうと思ったら、緩めたおかげで今度マリアが点取れる。パイってなって途中で、で、あもう無理だっつって間に合わねえっていうか、あもう無理だと思って、コウスケ、それこそコウスケいるのが分かったから、うん、コウスケでいいやと思ってゆっくりジョグしてたら戻ってきて、来た来た決めたけど、ボール持って戻りながら、もう誰かなってやっちゃったなと思って戻ってましたね。ごめん、なんか大輝のこの魂のゴールを薄めるようなっちゃう。いや全然薄まないっす、全然薄まない、全然薄まない。嘘、うん、全然ね。いやすごいいいゴールだよこれは、本当に。両方ともカウンターっすね。確かにそうだね。 あ、さっきのリュートのもそうだし、あーそうだね、今年カウンター多いね。さっきの山田さんの話したのカウンターでしょ。あれカウンター自体はめっちゃ綺麗だったよね、うん、めちゃくちゃ綺麗だったね。大輝のこう持ち方とコウスケのコウスケの折り返しもやっぱ絶妙だったし。第一行きますか。じゃあ振りを自分でやってください。プレイバック年末スペシャル、見事第1位に輝いたのはこちらです。解説することがあまりないような、結構こう、偶然重なってる部分あるよね。いや
でも何を解説しましょうって感じ。まず喜び方ださ。喜び方がださ。恥ずかしい。ユートのなんかジャンプのこうガッツポーズもあんまりかっこよくないけど。ちょっとこれはダサすぎるわ。本当に小学生で勉強見て喜んでる。本当そう、うん。それも含めて良かったですよ。本当に。いやまあでももう本当嬉しかったもん。しかもシュートもなんか、シュートも山田さんっぽいでしょ。ザ山田みたいな。またで。これもやっぱまた狙ったんですよね。うん。この時間帯ってもうこれほぼ最後ラストプレーぐらいです。もう過ぎてたんじゃなかったロスタイム。そんな股を狙いに行くっていうのも、まあ、確かに狙わないじゃん。確かに。いやそんなここ一緒にダブルジャンプしちゃったのよかったですね結果的に。いやそうここは俺まずもうケントロさんちょっと間に合わないかなと思ったら邪魔だったらしいんだけどでもそう1回目ポンと当たった時にもう1回背中に当たったぐらいでケントロさんがヒロギって言ったの、うん、でなんか俺の足元にあるんだなと思って、うん、結構この後スムーズにこうすぐボールを結果的にだから飛んでよかったってことだね。まあね、なんかすごいボールの落ちどころとかもいいとこ落ちてますね。すごいいいとこ落ちたよね。多分俺こうやってジャンプしてこうやって下がって戻ろうとした時にポンって当たって足元に落ちてすごいラッキーな。本当にこれは偶然がいっぱい重なった気持ちじゃないですか、ほんと。嫌なんでこういうの気持ちで済ませんの。負けてるときに気持ち足りねえって言われるから、こういうの気持ちで済ませんの。いや、でも気持ちっす。でも気持ちなんだよな。みんなの気持ちっす。そうだね。みんなが勝ちたい。うん、選手たちのあのフリー、アンケートのフリーコメントで、本当にこのゴールがすごい大事な、うん、だったっていうコメントがたくさんあって。そうだね、僕も書いたんですよ。ありがとうございます。このゴール、っていうかもうこの勝ちでもう昇格決まったなって俺は、うん、なんかそんな感じしませんでした、ね、うん、したしたなんか決まったなと思ったよね。そのいろいろあったけどね、そういう試合も試合終わってあの練習前にいい流れ来てるみたいな話をハトさんがした時にも、うん、まあだよね、うん、もうそういう流れになんかなったよねって思ったんで、ね、でもやっぱ正和さんが決めさせてくれたんじゃない。そんな深い意味ないよ。そんななんか、いやなんかちょっとかっこいいこと言おうとしたのかな。違う、でもちょっと、なんか今のネタにしちゃうのよくないかな。ネタしちゃうとさ、ちょっとなんかもう、あ、なくなったみたいになっちゃうから。そうさせるのも正和さんだとちょっとリアルだから。やばいな、年齢的には。いやでもそう、正和さんいなくなって天皇杯負けてのこの試合だったからね。いや、そうそうそう、一回ちょっとこうね、うん、負けてなかった中で天皇杯負けた後だったから。でもマジで間違いなく正和さんのためにはあったよね。みんなそれはありましたチームやっぱ、うん、だから何かがそういう気持ちみたいなものがつながったとしたら、うん、本当にでもそういうところかなっていう。いやでも本当に長いシーズン見てもこの試合このゴールのこの勝ちがでかかったんじゃないですか。1だいやだから自分で言うとちょっとあれだね。1だからね。1だろうなと思ってた俺もアンケート書きながら、いやここ1にしましたもんね。一応自分では入れなかった。でもみんなのストロングポイント出ましたね。そうだね。ライクなスピード出てるし、ヒロ君もやっぱり、まあ、なんともさ、1対1の練習でも、また絶対、また警戒するじゃないですか、みんな。で、まあ、ヒロ君はそれ、やっぱり股抜きシュート、すごい、うまいじゃないですか、うん、タイミング外して打つのとかも。で、俺もあの形得意だったし、うん、やっぱりそういう、やっぱり自分たちのストロングポイントで点取れたって感じです。確かに。なんかこの試合、なんか、またもう一回なかったですか、あこの前に。山越。ああで、止められてるんですよね。で、勇気がヘッドスライディングみたいにしたときに、そのあそのゴールが。いや、ゴールが一番嬉しかったな。確かにな。でも、2人とも競った選手も、スライディングした選手も釣ってるじゃん。うん。いや、もう96分とかだからな、うん。いや、だけど、なんかだから、こういうの見て、うん、試合の中で結構ボール、今持つサッカーとかできてたり、うん、そういうのも、最後、ここの局面で、うん、この、際で勝てるところに繋がってんのかなとかはちょっと思った。相手はもうギリギリで釣る、俺らはまあ別に皆さんも釣ってないっていうのは別に俺らの個人差の話じゃなくてチームのサッカーのスタイルの違いで、まあ、その最後勝利を掴めたみたいなのもあったかもなっていうのと、2人とも釣ってんの明治の後輩だから
ょっと情けねえな。まだまだですね、練習。まだまだ。とか言っても、怪我して、俺らも怪我して。何も言えねえ。まだまだだ。何も言えねえ。怪我してないよ、あいつら。何も言えねえわ。ジャブが効いたってことですね。そうだね。年末スペシャル、ご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今シーズンも、自分昇格、実優勝を決めることができて、本当に良かったです。それも皆さんの熱い応援のおかげだと思います。これからもジュビロ磐田に熱い応援をよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。あ、これね。あ、エガちゃんね。これやばかったよ。みんな試合出てたでしょ。初めて見た。出てたよね。俺はベンチで、エガちゃんいるよって言って、おーいこれなんでこう、そんなバズってなくない？いや、バズってないけど、僕たちベンチではめっちゃ盛り上がってましたよ。これバズらせるよ。エガちゃんやっぱ気づいてたんですか？気づいてた。だってみんなボール見てるじゃん。うん、ボール見てて、いや、ファールじゃないでしょって言ったら、おーいって言うから、えって言ってめっちゃ笑ってたけど、みんな、この試合、これ、うん、僕家でこの試合見直してて撮ったよね。そう、動画撮ってユックに送ったんですよ。エガちゃんいるって。みんな気づいてないのかなと思ってた。みんな気づいてたんだ。うわ、左手の肘とかがもうリアルなんだよ。この左手添えてる感じがおもろすぎる。これはいや、入れてくれてありがとうございます。サムネとかにしない。ちなみにこれ俺3位に入れてます。これ3位だから入ってんだ。多分入ってない。バズった記憶はないんですけど、複数の方が。あ、そう、本当ですか。投票しました。誰が1位で入れてます。コウスケくんとかやってそう。うん、セガ